車がちょっとここ多い感じしません？で、オムニ、同じオムニでも、オムニはオムニでもちょっと砂の量とか、あと若干なんだけど芝生がちょっと寝てる気がするんですよ。芝生が立ってると少しイメージはボールがちょっとこう噛むイメージになるんで、ちょっとこう引っかかってちょっとスピードが落ちて跳ねてくるイメージ。ここはおそらくなんだけど、多分こう特にスライスとかそうなんですけど、跳ねグッとくるよ。でなおかつしかも自分の足元がこういった時にいつもよりちょっとこうずれる、なんかそんな感じしない、少し。でそういう時にやっぱ気をつけないといけないことは、前言ったけど母子球ね、母子球でしっかり踏ん張りましょう。なんだけど、もう一個続いて話をすると、イメージは一歩こうやって足を上げてこうやって入れるんじゃなくて、一歩目からちょっとスライディングになってずるからでやると、ずっと足開くからこうやってお尻が落ちて股関節がぐっと入る、そうするとここがしっかりするんじゃないかなと思う。で特に風も今若干こっち風から、こっちが風しも、風しもの時はとにかくグッてやって踏ん張っとかないと、もう押し返さないといけないんだよ。これがこう入って、じゃあ次もじゃあこういう動き、うわ来ちゃったって、こういう感じになっちゃう、速いから。だからこっちから風上から風しも側に来るボールでちょっと引き出てくるんで、スライスこういうボールなんかそうなんだけど、こういうボールなんかやっぱりもう1個目を上げるんじゃなくて、いきなし最短距離スライディングをさせて入るイメージで入るといいんじゃないかなと。この要は NS シューズの先端から入る、つま先から入ると NS シューズに止まる構造になってるんですね。こういう構造、かかとから入っちゃうとザーッとこういう感じになる。だからイメージはつま先から入ったら入らないと滑って止まってくれない、かかとから入ると滑りっぱなしになるか、もしくは最初からこう滑れないなっちゃうから、つま先の方から地面と平行にサーッと行くっていうフィーリングをちょっと意識すると、こういうコープに対応しやすいんじゃないかなと。これあのやりやすいようです。例えば左がやりやすければバックだけやればいいし、僕なんか左足ちょっと弱いんであんまやらないんです。ここはなんか結構やるときはこういうザーッと行く、地面をこう上げるんじゃなくて足から地面離すんじゃなくて、いきなしこういうフィーリングをちょっとこれから